こんにちは、翔太です。今回なんですけど、緊急で動画回しております。ですね、私訓練所ですね、一応、36の1クリアすることができました。で、戦役ですね、ボス戦、あのあと1つだけクリアすることができたんですけど、なかなかむずいですね。急になんか相手の火力とかも上がってきて、あの40ターン持たなくなったりとかしてですね、なかなか安定しないんで、まあもう少し頑張ってみようかなと思うんですけど、まあとりあえず今クリアできたところまでの、動画は明日あげようかなというふうに、明日の朝とかにあげれたらなというふうに思います。まあただですね、4倍速でも6分くらいかかっていてですね、結構さ、あの撮るだけでも地味に時間かかるんですけど、頑張っていこうと思います。で、今回なんですけど、ちょっと私ですね、訓練所をとりあえずですね、全然クリアはできる気がしていないんですが、この36の1ですね、クリアできる方は早いことクリアした方がいいかなと思って動画を回しております。その理由がですね、私さっき、まあ、奇跡的に1回だけ勝つことができたんですけど、まあ、こちらの戦闘ですね、少し見ていただきたいなと思います。まあ第1波ですね、こちらで、まあ、ちょっと私、カエサル、モルドレッド、モガミまでですね、育成されているのは、これらのキャラクターたちで、とりあえず、1戦目ですね、誰だ、陽戦とナタと織田信長、リカか、この4名がいるんですけど、まあ、とりあえずこのカエサル、まあ、モルドレッド、モガミの3体の火力キャラクターたちで、どんどん殴っていくっていう風な編成で戦いました。まあ、正直ですね、これに関しては、まあ、運です。奇跡的に勝った1回だけなんで、1枠目2枠目は比較的勝てるんですけど、ちょっと3枠目だけ勝てなくて、1枠目と2枠目の戦力を少しずつ3枠目に移動していってですね、なんとか勝つことができたっていう風な感じです。で、まあ、正直ですね、ここを勝ったっていうのは正直どうでも、まあ、いいって言えばいいんですけど、まあ、ちょっとせっかくなんで公開させてください。ですね、まあ、ぶっちゃけカエサルだけでよかったな。モルトレッドのモガイも必要なかった説がありますけど、まあ、カエサルですね、でガンガン殴っていってなんとか落としたっていう風な感じです。まあ私のカエサルはもう短期特化でですね、戦役6つけているような状態なんで、まあ、かなりですね火力も出せますし、まあ、敵の攻撃で落ちるなんてことはよっぽどないんですけど、落ちそうだな、おい、落ちるんかい、普通に強いな、めちゃめちゃ強い。で、まあ、今回の動画は正直無課金美課金の方向けでは全くないです。まあ、私もまあ課金してますね。私も、まあ、それなりに課金している方向けの動画にはなるんですけど、まあ、一応ですね、この36の1クリアすることができたらですね、いいことがあるんで、まあ、ちょっと待っててください。まあいいかもう。まあこのカエサルでですね、頑張って倒したっていう風な感じになります。で、2枠目がですね、白拓、帰国士、滝見和治、李氏、この4名にですね、頑張ってもらって、もうあと下2名はなんか復活キャラクターとか適当に入れたっていう風な感じです。まあ、この4名と、まあ、応援でバッファーを入れてですね、まあ、頑張って殴ってもらったっていう風な感じですね。まあ、さっきよりも、キャラクターだけで言うと、まあ、いいキャラクターで殴っているような感じはするんで、案外あっさり勝ってたりしないかな。あんまり私2枠目注目してなかったんですけど、2枠目の方が案外あっさり勝ってそうだな。竹見か強えな。うん、まあちょっと2枠目ってかバリアありますね、このキャラクターたちも。ちょっと今気づきました。まあこんな感じで殴りましたと。で、3枠目はですね、とりあえずモーガンの虚弱で、まあなんとかですね、耐え忍びながら、桃地と K でなんとか殴っていく。で、大谷氏も、あり合わせの装備でとりあえず整えましたね。まあっていう感じで、後ろから、ショーとかニビアンとか、超光明、このあたりのバッファーをですね、出してあげる。あ、陽気比がどこにも入ってない。陽気比入れてあげればよかったですね。っていう風な感じで、まあ、ちょっとポコポコですね、殴りながら戦ったっていう風な感じで、なんとかですね、勝利を収めることができました。で、ここからなんですけど、大事なことがあって、訓練所なんですけど、まあ、ちょっとどこからか今忘れてしまったんですけど、まあ、訓練所はですね、ステージが下に行けば行くほど経験値が増えていくっていう風なものではなくてですね、完全に敵のですね、人数、これによって経験値が決まってきます。例えばですね、敵が5名のところであれば、
74万5000円と、まあ、銀、銅貨でいうと120万ゲットできると、まあ、これを割る5した値ですね。今日であれば銅貨2倍かなっていうのが入っていたと思うんで、まあ、ちょっと銅貨2倍になっていますけど、まあ、割る5をしてもらえばですね、まあ、1体あたりの経験値とか、銅貨になると、ちょっと私のですね、こちら月ギフとか損商工の影響とかもあるんで、まあ、皆さんこの値ってわけではないんですけど、あの5名であればこの値ですし、まあ、敵が4名のところを攻撃すればですね、4名分の銅貨と経験値がもらえるというふうなものになっています。でちょっとずっと気になっていたんですけど、3チームってことは、まあ、合計12人いるんですよね。でその時にどうなるのかっていうところなんですけど、なんとですね、だいたい12人分ぐらいありますよね。これさっきの多分 2.4 倍ぐらいあると思いますので、あるな、多分ちょっと私のざっくり暗算で申し訳ないんですけど、だいたい12名分ぐらいあるかなというふうに思いますんで、これはやばいです。まあ、訓練所でもらえる銀貨と、銀貨じゃないわ、経験値と銅貨の量がですね、これまでの、まあ、これまで最大5名だったところが、まあ、12名、多分下に行くと15名出てくるところもあるんじゃないかなと思うんですけど、ちょっと私にそれはちょっと難しそうなんで、とりあえずですね、まずこの36の1達成できる方は早いことクリアして、これから高速相当するときはここでやった方がいいかなと思います。まあ、これまでのですね訓練所に比べると劇的に、まあ、ビビたるもんですけど、まあ、劇的に経験値と銅貨を伸ばしていくことができることが分かりましたので、まあ、個人的にはですねクリアできるならさっさとこの36の1クリアして、後からやろうって思っている方もとりあえず今日中にここだけはクリアしてもらえばいいかなと思います。まあ、ちょっと今回の動画はかなりですね課金されている方向けの動画にはなってしまっているんですけど、ここまでにしようと思います。これからも放置少女の動画を上げていくので、メンバーシップの登録、ツイッターのフォロー、高評価、チャンネル登録、スーパーサンクスよろしくお願いいたします。